まだ設営終わってないんだけど。来てください。はあ、癒される。癒される。とやさ。すごいね。冷たっ。虹になってる。あ、でも右はない。あ蜂の巣あり。あ、残念。蜂の巣があって。よし、そうと決まれば。お、が見えてきたよ。うん。名前はゆるキャンと一緒なの？うん、一緒。へえ。じゃあ言わんとよこ。木の名前がついてるんだね。でも、うん。最後、木だね。そうだね。あ、つけるの。知ってるよ。これは木じゃないね、みたいな。あ、どんどん次々とあるんだね。27
うん。水なら橋。 4時4時って言ってこうやってここをこうやってここのビジョビジョをこうやってうん。渡してるのをやだ。先生が取材に来た時はびちゃびちゃだったのかな。お、赤い橋。あ、またあったぞ。ヘタヘタ疲れたね。宮沢橋。あ、本当だ。これ最後？犬帰り橋。なかなかな角度。あ、揺れる。一番吊り橋っぽい、これ。うん。せっかく登ったのに、すぐ下り。お疲れ。冷た。キンキンやね。キンキンやね。はぁ。よし。
シーフードアヒージョ。これは油が入るんでしょうか。隙間にさらす。頼む。ちょっとヘラもう遅いか。キャンプの醍醐味。油入れる？入れるよ。入れないとアヒージョじゃないじゃん。炒め物になっちゃうよ。あ、なんか俺を弾いていく。いいんじゃない？はいよ、お待ち。やべや。かきから。オイスター。オイスター来ちゃったオイスター。オイスター。じゃあ私もオイスター。だ。オイスタオー。イスター。うん。おいしい。ブロッコリー美味しいよ。これいいブロッコリーだね。本当？うん。じゃあ。ブロッコリー美味しいね。うん。ブロッコリー美味しい。うん。マッシュルームうまい。なるうまいね。うん。噛むと、ジュワって出た。うん、じゅわって。このマッシュルーム美味しい。これいいマッシュルームだね。すっごい湯気。大人の時間。あったまる。何かい？ビール愛好家としては今日本に行ってるんですけど。うまい。じゃああげない。あったかい。美味しい。わー。中は赤いままでよろしいでしょうか。全然赤いね。本当だ。でもこれ加工肉使いだからちゃんと火通してくださいってなってたあ、よ。本当。うん。じゃあ爽やかじゃない。よっ、皮膚き名人。幸せのカウントダウン。3、2、1。
グッてしてそうかね。あ、じゃがいもとか